シールはイギリスロンドン出身のソウルミュージシャン。1963年2月19日、イギリスのパディントンにて、ブラジル系の父とナイジェリア人の母の間に生まれ、シール・ヘンリー・オルセガン・オルミデ・アデオラ・ラサムエルと名付けられた。顔に傷のようなものがあり、また頭髪もないが、これらは幼少の頃にかかった。 抗原病の一種の慢性円盤上エルテマトーデスの好意症によるものである。アダムスキーのキラーのボーカルで注目され、トレバホーンのプロデュースで ZTT レコードからアルバムシールをリリースした。現在までにオリジナルアルバム6枚を発表している。シール2からのシングルカットキッス・フロム・アローズが映画バットマン・フォーエバーで使用され、全米1位。 全英4位の大ヒットとなり、1995年度の第38回グラミー賞で最優秀レコード賞、最優秀楽曲賞、最優秀男性ポップボーカルパフォーマンス賞の3部門を受賞した。1996年には映画スペースジャムのサウンドトラックでスティーブ・ミラーバンドのカバーフライ・ライク・アン・イーグルを歌い、シングルとして全米10位のヒットとなる。 2010年、ハービー・ハンコックのアルバム、イマジンプロジェクトにゲスト参加し、同アルバムに収録された、イマジンで、ハンコックらと共に、グラミー賞最優秀、ポップコラボレーションウィズ・ボーカル賞を受賞した。ドイツ出身のモデルたちアナ・パティッツと長年にわたり、交際していたが、破局した。その後、同じく、ドイツ出身モデルのハイディクルムと交際し、2005年5月に、結婚した。 ハイディにはすでに娘が一人いたが、同年9月にシールとの間に男子を出産した。以降も、第2子の男子が2006年11月、第3子として女子が2009年9月に、それぞれ誕生している。2012年1月に離婚した。左利きであり、ギターも左手でストロークする。ありがとうございます。